さぎが空に飛び上がり、遥か高く浮かぶ風船を通して、優しい音とともに飛び跳ねて、うさぎが地面から地面へと跳ね回りました。虹色の歓声が響き渡り、うさぎはみんなに聞こえるように笑いました。彼は赤青緑の順に跳ねた。今まで見た中でもとても幸せな光景。彼はくるりと回って優しくお辞儀をした。彼の風船羽はなかなかの偉業だった。うさぎのうさぎが空に飛び上がり、遥か高く浮かぶ風船を通して、優しい音とともに飛び跳ねて、うさぎが地面から地面へと跳ね回りました。虹色の歓ライオンが近くでレモンを見つけました。そして耳まで歓喜の声を上げた。果汁を絞り酸っぱくて鮮やかで、そのせいで彼のひげは恐怖で縮れてしまった。彼は一個丸ごとかじり皮を舐めた。彼は酸っぱい味が一番好きだった。彼は猿やシマウマとも分かち合い、そしてレモネードを作り醸造しました。ジャングルはそんな光景を見て笑った。酸っぱくて軽いライオンのおやつ。昼ある夜、私は眠りについた。私の枕が舞いあざった。柔らかくて広い翼が生え、そして誇りを持って空を舞い上がった。雲の中を旋回して急速に下降し、きっと永遠に続くであろう空飛ぶ夢。飛んでゆくと星がきらめき、月の光もまた秘密をささやいた。朝になると脚陸した。野生的でありながらも従順な枕だと、決して同じ気持ちにはならない夢。ある日、猫がブラシを拾い上げました。そして劇中の色づきの絵、彼女は赤く塗った、青く塗った、黄色紫も追加しました。円が床の上で踊り、大きいもの小さいもの、その他にもいろいろあります。彼らは明るい色で転がり、そして朝の光の中で輝きました。猫は誇らしげに優しく喉を鳴らした。彼女の円形アートはと階段には10匹の小さな亀が1から4まで数え始めました。すると5人6人が喜びながら言ったが、
そして海のそばに七八茶。キュート中ははっきりと聞こえた。彼らの数え歌は遠くまで聞こえた。彼らは貝殻を叩き、足を踏み鳴らした。彼らのナンバーソングは明るくて素敵でした。彼らは笑いながら、もう一度数えましょうと、数えましょうと歓声を上げました。10匹の亀が1から10まで数えました。楽しいカウントの巣。空には星が眠っていた。流れ去ってゆくキラキラとした夢とともに、月は言った。して星たちを休ませて、眠そうな輝きがいつも最高です。惑星は静まり、水星は速度を落とし、静寂の中の天の川が輝いていた。音を立てると起きてしまうかもしれないので、そしてきらめきドカンとなり揺れ始めます。キリンが木の上でブドウを見つけました。そしてバカバカしいほどの喜びで大声で笑いました。ブドウは丸く見え跳ね回り、彼らは地面の上を転がっていた。一つかじってさらにクスクス笑った。ブドウの木はすべて震えふあわさけました。猿もオウムも笑った。切り回りふいと笑いました。その笑い声は遠く近くまで響き渡り、とても面白い丸い透明なブドウです。ブドウを食べてクスクス笑う元気。